ミステリーゾーン。体験実話シリーズ。おじさん。このドラマは前橋市にお住まいの匿名希望 KS さんのお便りをもとに構成しました。え？おじさんが死んだ？どうしてお母ちゃん、ただの風邪だったんだろ？そうなんだけどね、お医者さんにも明日は退院できるって言われてたのに、病院のトイレ行った時急に具合が悪くなって倒れて、そのまま息を引き取ったんだって。なんでだよ。一昨日見舞いに行った時は病院の飯はうまくねえやなんて、あんなに元気そうだったのに。まだ27だっていうのにね。嘘だろう母ちゃん。嘘みたいだよね。1年前の夏のことだ。おじさんが突然亡くなった。親父の兄弟の一番下で俺にとっては兄貴みたいだったおじさん。おじさんの遺体はおじいちゃんの家に置かれ、親父と俺が泊まり込むことになった。棺の中のおじさんの顔はロウみたいに白くて、大好きなおじさんだったけど、死んだ人と一つ屋根の下で寝るのがなんか嫌で、俺はその晩なかなか寝つけなかった。お前の頭でよくここ入れたな。お前の頭ってなんだよおじさん。おいカズボ、明日おじさんが山登りに連れてってるぞ。ほらほらカズボ、ハンドルしっかり待てよ。あ、行くぞ。それ。お、うまいうまい。うん、うまいうまい。うまいぞ。ほら、飲んでよ。分かりゃしないって、ビール一杯ぐらい。うちに帰るまでには冷めちゃうから。これ。また餌取られちまったのか。あれ、針もねえや。よし、どれ貸してみな。おじさんがつけてやるから。眠れないままいると、おじさんの顔や言葉が次々に浮かんでくる。10歳違いのおじさんと俺が高校に入ったあたりから年の差がぐんと縮まったみたいに仲良くなって、従いないおじさんは俺に兄貴風を吹かせて喜んでたみたいだった。そのおじさんが死んで隣の座敷の丘の中に横たわってるなんて、やっぱり嘘のような気がした。ん？なんだ？真夜中隣の座敷から何か板を叩くような音が聞こえた。もうみんな眠って誰もいないはずなのに。確かに板をノックする音。おじさんが生き返ったんじゃないかと思って俺はゾッとした。襖を開けると音が止んだ。おかんの前には布団が敷かれてあり、そっと近づいてみるとやつれた顔をした親父がぐっすり眠っていた。親父は明日はお骨になってしまう弟のそばで、せめて最後の夜だけでもとそばに寝てやっていたんだ。うわ、なんだお前、どうしたんだ。父ちゃん、俺、いや、今何もしないのにお供えのスイカ落ちてきた。本当か。そうか、スイカ食いてえか。こいつは小さい時からスイカ好きだったもんな。食えねえやな、丸のままじゃ。
親父は落ちてきたスイカを切ってきて改めて仏壇に備えてあげた。お骨が焼き上がる間中、一人でに落ちてきたスイカの話題で持ちきりだった。親父と俺は集まった親戚の人たちに何回も同じ話をさせられた。おじさんのすぐ上の姉さんは何度も何度も聞きたがって、そのたんびに泣く。板を叩く音は俺が一番可愛がられてたからそれで聞いたんだと、また泣くんだ。おじさんのお骨はおじいちゃんの家に置かれた。おじいちゃんの家といっても俺の家からたった一軒離れているだけなので、毎日夕方になるとお茶や果物、お酒なんかも家からお供え物をして届けるのは俺の役目だった。あれ、カズ、あんた今日はお供え行ってくれなかったの？え、だって今日は母ちゃんが行くって言ったろ。言わないよそんなこと。今日はおじさんが好きだったおはぎを作ったよって言っただけじゃないか。ほら持ってってあげて。俺てっきり母ちゃんが持ってったんだと思ってた。もう8時になっちゃった。早くお供えしてきてよ。だって今日おじいちゃんいないんだろ。俺嫌だな、誰もいないとこ入ってくの。何言ってんのよ大の男が。おじいちゃん家の鍵も持ってかなくちゃね。おじいちゃんの家は古くて大きい。しかもおじさんのお骨がある仏壇までは長い廊下を通っていかなくちゃならない。このお茶とおはぎ玄関に置いて帰ればよかったな。明日の朝備えたっていいんだもの。でも俺そんなことはしないで、ちゃんとお骨の前まで行ってお供えをして線香もつけて鐘を鳴らした途端だった。すごい揺れで俺は立って逃げることもできない。仏壇の前に頭を抱えてうずくまった。何分ぐらい続いたろう。地震がようやく収まって俺が恐る恐る顔を上げると、家の中は整然としていて元のまま、何も壊れたりしていない。地震？いつ？そんなものなかったよ。あったじゃないか、今。母ちゃんテレビ見てたから気がつかなかった。あの地震、あれは幻覚なんかじゃなかった。今思えば、俺がお供えを持っていくのが遅くなったので、おじさんが怒ったんだ。なんだカズ、いつまで待たせるんだお前。お墓に納骨されてからはおじさんも静かです。おじさん。脚色狩田昇、音楽沢田信夫、出演キムスンチャ、平沢智子、小野武彦でお送りしました。